お、砂漠基地。曇り。あ、夜か。で、今回ね、アサルトクラスのポイントマンを解放したんでね、こいつを使っていきます。まあ、アサルトクラスだと一番簡単な部類っていうことでね、まあ単純にただ倒すってだけですね。で、スキルってなんかあったっけ？なんか見つかっても隠れて1秒で、未発見状態に戻るっていうスキルをつけているのと、まあ、ポイントマン自体は、なんだっけな。なんかちょっと体力が多いぐらいなのかな。あんま分かってないです。多分武器がね、アサルトライフルですごい使いやすいんでね、遠近中と、まあ、中距離かな、主に対応できるんでね、威力も強くていいみたいな感じですね。さあ、夜だ。結構夜視界が悪いですね。で、この砂漠基地もね、なかなか面白いマップで、まあ、右側の高台を取っ、あそこ結構人気あるんでね、高台の横のね、家の周りとかよく敵が湧くんだけど、あとは、左側に展開することってなんかそんなに見たことないんで、だいたい右側の高台に行くっていう流れが今のところ多いです。さあ、ここに隠れて、ん？あ、迫撃砲ね。はい、撃っていく。倒した。スカウトドローンもやっていく。はい、倒した。なんだ、いるの？もう見つけてるってこと？上にいるか。あ、見つかった。じゃあ一応射撃をしていく。で、上にいるってことが分かったんで、攻めていきましょう。さあ、グレネードを投げて。で、ちょっと投げたね、位置バレちゃうんでね。何言ってんだろう。はい、もう一回フラグ投げていく。で、もう一回なんかフラッシュバーンを投げて。何、後ろいて、なんだ、後ろ、どういうこと？ちょっと場所を勘違いしてるかな。情報がおかしい。うわ、味方2人やられた。これまずいかな。あ、いたあいつをサクッと倒して。お、強いね。ちょっと MP7 とは大違いですね。威力は半端ない。さあ、2対3。ここから、なんとか、取り返していきたい。敵の位置が分かったんで。ちょっとあいつ生き返すか、先に。敵を排除した。ナイス。さあ、これね、味方を蘇生することがね、すごい重要なんでね。もう蘇生できるとき、できる機会があったらすぐに蘇生してあげてください。さあ、だいたい場所が分かったんでね、この石の上から、高所を使った、龍のポジションで、上から、そうやって、倒して。はい、一人やる。もう一人いるね。あ、グレネード投げてきたところがこの下にいる。さあ、左から降りて、顔を出して。痛い。はい、倒した。ラウンド1勝利。あ、て感じでね、銃が強いんですよね、このクラス。メイン武器がすごく使いやすくて素直でいいですね。まあ、サブマシンガンね、ブッパーストはめちゃくちゃ暴れるんだよね、あれ。でも顔なんて撃てない。さあ、第2ラウンド。場所を変えて、まあ、アサルト使い。これね、クラス被ったりできないから。アサルト取られたらもうサポート使うしかない。味方は、アーティラリーと、この上のやつなんだっけな。下から2番目のもよくわかんない。2番目のやつかなんか、上から、迫撃砲ドローンかな。さあ、次の作戦どうするか。やっぱね、高台取った方が強いってことが分かったんでね、上の方を見に行こうかな。よし。さあ、黒パーカーの怪しい男がアサルトライフルを持って、なんか石めっちゃ綺麗だな。
なんかライトアップがすげえいい感じなんだけど。でね、なこのやっぱマップのね、土のポジっていうのは、あの石んとこなんだよね。敵のドローンを確認。上も下も見れるみたいな。よし、倒した。敵を巻いた。おっと、迫撃砲撃ってきてるよ。サクッとかわしていく。ここね、強いと思う。この辺、取ったもん勝ちかな。あ、いるかな。ノイズドローン。あー、ちょっと待って、上にいるってことだよね。ちょっと、向かうか、したら。サクッと行って。お、二人いる。あー、なるほどね。大体、全体的に山の上を、移動してるわけだ。じゃあ、この岩を影にして。さあ、ここから。あの家とかね。あ、来た。さあ、一人倒す。で、まだ、もう一人いるのは分かっている。あの裏にいるかな。さあ、生き返しに来たところやりたいが。で、味方がちょっと、あ、一人来たか。迫撃砲の人が来てくれたのね。あ、ちょっと、あー、見えねえな。ちょっと遠いかな。やめよう。あ、ちょっと待って、生き返した。くそ。ダメだ、やるか。近いかな。場所は分かってる。ふい、やってくる。奥にいたやつの味方がやってくれた。おっと、危ねえ。反応がね。やばい。なんか、赤くなってるぞ。これ、瀕死か？さあ、だから、4対1だ。あ、なるほどね。だいたい場所が、もう気にせず、ちょっと突っ込んじゃおうかな。あ、グレネードだ。いた。あー、倒したか。ちょっと今回サクッとね、勝ってしまったけど。どうでしょう。ポイントマンはすごい使いやすいですね。ただなんか、まあ普通のね、キャラっていうか、あんま面白みはないかもしれないね。ただガスガス倒したい人向けみたいな。なんかあんま特徴とかは全くないです。ただ銃撃つだけみたいなね。そんな感じでございます。